小森さん、雷苦手なんですね。なんで二人とも平気なんですか。ただの大きい音じゃない？花火みたいなもんじゃ。花火は好きですけど、雷は本当無理です。ニャメロウも子猫の時は雷を怖がってましたが、今は全然平気です。小森さんもきっと。ちっちゃい時のにゃめろ。小森さん、今度から雷が怖ければ私に連絡ください。どこにいてもいつでもすぐ駆けつけますから。冬月さん、彼氏か。まったく、小森さんは彼氏いるでしょ。え、小森さん恋人がいたんですか。私というものがありながら。いや違う、そんなの私も初耳です。